はい、今日はこの新聞アート作家、かっこいいね、佐藤泉、愛を詰め込む新聞アート、この私のパンフレットが出来上がりまして、これをね、皆さんに少し見せちゃおうかなと。そして後ろ、チークタンス、私の新プロジェクト、チークタンスね、前々からね、今ね、チークタンスのページの方もいろいろ調整かけてますので、またね、新しくなってね、登場しますので、しばらくね、ちょっとお待ち、更新ちょっと止まってますけれども、大丈夫ですよ。これからね、いろいろ、やっていきますので。で、この、チーク、知る、いくはひらがな、で、タンス。この、チークタンスという名前で、私のね、例えば、どんな講座ができますか？どんなことを教えていただけますか？新聞工作でっていう、まだね、知らない人にとってみれたらね、本当に何をやっている人っていうのがわからないと思うので、このチークタンスという名前で、検索していただければ、出ます。必ず出ますので、この、チークタンスということで、検索してください。そうすると、ちゃんとホームページに行って、問い合わせ欄とかね、私のブログとか出てくるので、よかったら、覗いてみてください。はい。で、このパンフレットをね、なぜ作ったかっていうとね、私の作品ね、お土産としてね、観光に来た方が、欲しいわって言った場合に、一軒だけね、置いてる店があるんです。それは、長野県の長野市善光寺、中見世通り、ね、に、この木彫工芸山崎っていう民芸品屋さんがあるんですけれども、こちらのお店に置いてあります。そんなに広くないお店ですけれども、本当に全部手作りのね、素敵な作品が置いてあるお店なので、ぜひね、善光寺、お参りに、行かれた際には寄っていただけると、こんなね、猫ちゃんとか置いてますけれども、ありがたいことに、私のね、この作品のファンですっていう方がね、毎年ね、毎年来てくれるとか、泉さんの作品はね、海外にも渡ってるんだよって、お店の方からね、聞くと、なんかこう、ニュースペーパー、ね、ハンドメイドっていうので全部伝わっちゃうんだよってお店の方にも言われて、もうすごい嬉しいなっていうことで、よりね、いろんなことが分かるようにこの私のパンフレットを作ることとなったわけです。今は4回目のね、やっぱり緊急事態宣言で東京都出てしまいましたが、私は今ね、長野県にいますので、秋口になれば観光もできるようになれればいいなと願っております。皆さんもね、今日月曜日か、なんか憂鬱な人も多いと思いますけれども、私だってね、いろんなね、気持ちになったりもするんですけれども、あ、この人のために頑張ろうとか、この人も頑張っているから私も頑張るんだっていう気持ちで、私は毎日毎日一生懸命頑張っていますので、皆さんもね、私も頑張ってます。なんかこう、少しでも前向きになれるように、ね、私ももっともっと大きくなって皆さんのためにも頑張りますので、はい、今後もよろしくお願いいたします。といったわけで、またねー。